楽にしてやる。ジョンキー墓地触れろ。おい、大丈夫か？こんなところで何してる？バカ、そうがっつくな。喉に使えるぞ。別に大げさなんだよ。ひよまさん、いってぇ、何すんだこの頭でっかち。あの川沿いに行けば城下に出る。いつ戦になってもいいように腰兵糧くらいつけとけよ。道に迷いやすいならなおさらな。腹が減って動けないと顔に書いてある。ったく、こんな森の入り口で行き倒れるやつがあるか。バカ、そうがっつくな。喉に使えるぞ。別に大げさなんだよ。ひどいもんだな。そんなボロ小屋、犬がかわいそうだろ。ああ、悪い。作ったもんをけなされりゃ頭にくるよな。貸してみろ。そうか、気に入ったか。よかったな。お前のよか100倍マシだろ。だが確かにデカすぎたかもな。こいつ捨て犬だろ。こんな小さいのにさ。俺もガキの頃に親父が死んで秀吉様に助けてもらった。なんだか放っとけないな。なあ頼む、この犬子を俺にくれないか。大事に育てるって約束する。そんなご大層な代物か。基礎からしてなってないだろ。貸してみろ。そうか、気に入ったか。よかったな。こいつ捨て犬だろ。こんな小さいのにさ。敵は振り切ったか。危なかったな。なんだよ、こんなところで遠慮するな。あの時の俺の忠告覚えてたのか。だがなんだこの茎みたいなやつは。食えるのか。文句言わずに食えやいいんだろ。おねね様みたいだな。バカ、やめろ。頭撫でられてちょっと嬉しい自分が許せねえ。おねね様、俺を叱ってくれ。母ちゃんの小さい頃にそっくりだろ。
まさか。けど悪くないな。今度は人の家でも作ってみるか。いや、城だ。何十年、何百年と残る城を作ってみたい。ああ、作ってやる。お前には立派すぎる城をな。その代わり、犬子みたいにでかい城に見合うだけの人間になってみせろよ。